ドラゴンクエスト8縛り実況、実況者のエテです。よろしくお願いします。無事ね、プレイステーション2、起動できました。うん、先日ね、アップした、中古のハードオフのね、ジャンク PS2、2000円ぐらいのね、やつを、壊れたからね、前持ってたやつ壊れたから、買ってね、今、いろいろ接続してたんですが、なんとか、できる。ゲームできる、これ。よかった。ただね、ちょっと読み込みがね、なんか、気持ち遅い気がする。読み込みが。気持ちね。なかなかメモリーカードもね、読み込んでくれなくて、いろいろ、抜き差ししてね、なんかこう、角度調節したり、このご時世さ、メモリーカードの角度調節するやつおる？もう内蔵のさ、なんかデータのさ、やり取りになってるのに、内蔵データのやり取りに。まあ、けど動いてよかったです。はい。てなわけでね、ドラクエ8、続きからね、やっていきます。もうほんと、終盤で、前々回はラプソーンに、負けを喫したと。で、それに伴いね、どうするかっていう話で、前回は、モンスターをね、新しく、捕まえたと。ちょっと確認がてらね、いろいろ見よう。今日はね、レベルを上げようと思う。もうあと得手にできることはレベルを上げる、もしくはね、カジノでワンチャン狙う、この2種類しか残されてないので、もうレベルを40ぐらいまで上げようかなって感じ。40まで上げてもう一度挑戦しに行こうと思います。できればね、アイテムとかもね、なんとかしたいんだけど、どうしようもないよね。ま、とにかく今日はレベル上げやっていきます。ではね、レベル上げはね、もうダイジェスト版でお送りいたします。よし、早速ね、1レベル上がりました。しかしながら、なかなかね、出ないね、会心の一撃っていうか、一戦突き当たんないし、もう一戦突き以外のワンチャンはほぼほぼないものと思っていただいて、で、まあ、逃げるよね、そんな時間かけていると。だがしかし今回、はぐれメタルちゃん4ターンほど逃げずに戦ってくれました。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。8ポイント。ちょっと待って、サイコロ探すわ。ありました、サイコロありました。てなわけで、ウェブカメラはあれなんで iPhone で、撮影します。ビデオちょっとね、テーブル周り汚いんだけど勘弁してくれ。いきます、せーの、ポイ。3番。よし、3番はブーメラン。剣が良かったな。ブーメランに全振りですと。はい、シューティングナイト。まあブーメランはね、ないよね。持ってないね。ゼシカもレベルアップ9ポイント。いいね、ここら辺のレベル帯になると9ポイントもらえるんだね。ゼシカは、お色気ね。では投げます、ほっ、もう一回いきます、ほい、もう一回ほい。2番
違う、ムチ。ムチも、意味ないね。うん、レディウィップ。レディウィップは確か回復系だったかな。ミラクルソード的なやつだったと思います。はい。では、続けていきます。よっしゃ、ククール39。もう全然倒せないね。めっちゃ逃げられる。ものすごい逃げられるよ。はい、では投げます。ククールは、まあ、剣1番。あ、いい、剣、よし。ヤンガス39、6ポイント。ヤンガスはね、もうカマ、お前はカマ一択な。頼むでカマな、カマ。せーの、3番。神がかってるな。ヤンガスやばくない？カマカンストしそうなんだけど。これか、やらせじゃないよ、これ。言っとくけど。やらせじゃない。上ブログじゃないからね。名号のカマ。これ勝ち筋見えたな。これ。名号のカマ。どういう効果かわかんないけど、これ勝ち筋だな。これが起点になるかもしれない。やじゃ。こいつはでけえ。これでもう40乗るんじゃないかな、下手したら。エテあたりがもう40なるかな、うん、ゼシカだけね、ちょっとレベル遅れてるんだけど。よしいいでしょう。40,060きた。8ポイント。剣で。はい、ではいきます。1番。上から蝶落とすわ。あ、じゃあこうだ。あ、はいはい、もう一回、はいはい。2番です。あ、まあけど槍はまあいいかな。うん、槍はありだね、今装備してるし。お、会心が出やすくなった。これはありがたいんだけど、もう40乗り出しちゃったんだけど。10ポイント。ゼシカはお色気。いきまーす。はい、ちょっとね、箱がないからね、うまいこと投げれないんだけど。2番。ムチ。さっきもムチじゃなかったか。銃もったいねえわ、銃が。
あ、ヤンガシ、ヤンガシも40。ククール抜いちゃった。7P。ヤンガシ、お前3番頼むぜ、3番頼むぜ。もう一回。あの本当ジョーブログじゃないからね、マジでこれやらせじゃないから。え、これ 100? あと1は、あと1上げれんのかな。99、うん、多分100だね。あと1で完走だね。うん、どうしようかな。とりあえずククールが40なるまではやろうか。うん、ククール40までレベル上げます。ゼシカ40まで行きたいんだけどな。ゼシカ40にするか。あ、そうしようか。できればほんとレベルめっちゃ必要。ボロ負けしたからな。ゼシカ40で行こう。ゼシカ40で行きます。ナイスー。よっしゃ、ゼシカ39。いいね、最大値16も伸びた。10ポイント。今んとこゼシカムチムチできてるからね。ゼシカムチムチだからエロいね。カメラ大丈夫かな。これカメラの容量的なの持つかな。いきまーす。はい、もう一回いきまーす。せーの、ほい。3番。杖か、微妙いね。マジックバリア、杖持ってたっけ。杖あったっけな。あったらすごい効果的な技なんだけどな、マジックバリア。9ポイント。ククールはもう何でもいい。ククール何でもいい。ククール君は何でもいい。せーの、ほい。久しぶりに出た気がする。ジ、久しぶりに出た気がする。ジ、なんで2回言ったんだろうね今ね。どうしよう。どうしよう。弓か剣か。剣だな。うん、剣だ。はい、はやぶさ斬り、いいね。とりあえずあと1かな。あと、ゼシカが1上がるまで頑張ります。いやー、確実に仕留めろ。確実に持っていけよ。周りはいい。周りはどんどん帰っていってくれて構わん。メタルキング、それすなわちはぐれメタル3匹分。はい、よいよい、よいよい、まだまだ大丈夫。お願いします。おっしゃ、メタルキング、それすなわち3万ポイント。41、7ポイント。うん、よし。ちょっと待って、あの容量確認するわ。大丈夫かな。なんか最近すぐさ、そのストレージがいっぱいですみたいな。 iPhone5S ね、エテのね、エテの iPhone5S すぐストレージがいっぱいですって出るんよ。大丈夫そうだわ。いきまーす。せーの、3番。ブーメラン。
ブーメラン。ヤンガス41。7ポイント。とりあえず3番引こう。とりあえず3番引いて余って、その残りの 6P を何回、もう一回再選択。いきまーす。もう一回いきまーす。2番、打撃。何も覚えず。よーし、ゼシカ40、お色気でお願いします。お色気でお願いします。では、いきまーす。せーの、3番。今日は無知無知杖だったわ。超マジ寿司。やった50も上がったんだけど。ククルも419。ククールはもうね、頑張れ。ククールは頑張れ。いきます。はい。あー、微妙いけどな、これちょっと線の上乗っちゃったんだけど、4だね。4。ちなみにこれをポンってすると3になっちゃうけど、4。格闘スキル、どっちでもいいや。もう杖だろうが格闘だろうがどっちでもよかったもん。4。はい。ウォーリアーモンキー、敵の攻撃から身をかわす確率、身かわしアップ。まあ悪くないね。てなわけで、とりあえずね、みんなレベル40を、超えましたので、とりあえずレベルはこの程度に、これぐらいにね、これぐらいにしておいて、一旦、この後一旦ラッパンハウスじゃなくて、ベルガラック覗きの、でもう一度キラーマシンがいないかちょっと確認しに行きで、最終チェックして、今一度、ラプソンに挑戦しに行こうと思います。はい。じゃあ一旦ね、ここで動画区切っておきます。では次は、最終回となることを。では、